の間にやら囲まれております。恐るべし軍神、キリスが我が物として操るか。あるいはこのもや、そなたたちの魔力関門を越えた私、もはや考えます。剣心様、あなた様と共に荒れるだけで私は無敵なのに。やったー、俺は目立ったー。ん、今は誰かいなかった。さあ左右の陣を死しせよ。俺らを落とされれば畳を打たれるのみぞ。とにかく目立つ、絶対目立って主人公。散りゆく人もまた等しい。足利軍隊と呼んでくれぬ我ら、異例なる上杉軍ぞ。皆の者、砲塔となる。霧に紛れる影が敵を惑わせるのです。だから私に任せておけばいいものを。断言しよう、この世で最も高潔なるは剣心様と。貴様は怖くねえ。この軍事のおかげだ。なんと凄まじいの一言ですな。やれ、お主と真剣勝負がしてみとうだったぞ、サスケ。この勝負意外と早く蹴りがつくかもな。お前には軍神の息が宿っています。お任せを。さらに勇者、ゾッとする強さだけど、そんだけ頼もしいってことか。忍び使いが荒いぞ。熱く燃えたぎれ。兵たちがよく動いているな。ナオエ以外は。剣心様、あなた様の震われる宝具の中に私も。無論です、美しいです。毘沙門一の刃として全て打ち伏せよ。やりすぎじゃぞ、サスケ。私など最良の宝具と語ってくださった、その思いに応えるため、貴様を倒す。一緒に里帰りしようって件考えてくれた。返事は。するわけないだろう、このバカザル。人間だってなる気持ち分からなくはないけどね。舞う生き残った国だ。戻りなさい、美しき私の方に。しとやかにめでられることもまた、そなたの務め。承知いたしました、剣心様。どうかご分を。必ず無事に戻り、この私を。長らく気づかぬまま分身に語りかけてしまった。おお、はずだ。我らは迷いに打ち勝ったのだ。乗り越えし者たち、宝具ならぬこの身でそなたたちの意志に報い。あんたは春日に貸せよ。いや、聞かなかったことにして。そなたも優しき忍びなのですね。やれちゃうんだな。まだ落ちろ、我に天にあら。
地上の春よし、参った。じゃ、行かせてもらうわ。意外と背負ってるものが大きいんだよね、俺様。